1931年、日本という国家の進む道が大きく変わった。だがその決定的な選択を下したのが東京の政府でも天皇でもなかったとしたら、あなたは信じられるだろうか。決めたのは満州に駐留していたわずか1万人余りの一部隊、関東軍だった。政府の方針にも閣議決定にも従わず、この一部隊は独断で軍事行動を起こしていく。なぜたった一つの部隊の判断に政府も国家全体もが引きずられていったのか。そしてこの選択はなぜ日本を世界からの孤立へと追い込んでいったのか。今日はその満州事変の謎に迫っていく。前回の動画で見た通り、1932年 5.15 事件によって政党政治は事実上その歴史に幕を下ろしていた。だがこの暗殺事件の要因をたどっていくと、その8ヶ月ほど前、満州のある夜にまで遡ることになる。軍部の発言力は日に日に強まり、それに待ったをかけられるものはもはや政界にほとんど残っていなかった。一方で満州には日露戦争の勝利によって日本が獲得した南満州鉄道という巨大な権益が広がっていた。この鉄道と沿線の権益は多くの日本人からマモーは日本の生命線とまで呼ばれる特別な存在になっていた。近年ではソ連の軍備増強や現地における中国側の排日運動の激化も現地の軍人たちの焦りを強めていた。そしてこの満州の地で日本の運命を大きく変える事件が静かに準備されていた。今回は満州事変を3つの謎で解き明かしていく。第1の謎、柳条湖事件の真相。なぜ日本軍は自作自演の爆破事件を起こしたのか。第2の謎、止められなかった政府。なぜ日本政府は現地軍の暴走を抑えることができなかったのか。第3の謎、世界を敵に回した孤立。なぜ日本は国際社会のほぼ全てを敵に回してまで突き進んだのか。順番に見ていこう。まず第1の謎、柳条湖事件の真相について。満州に駐留する日本軍、関東軍の中には満州全土を武力で日本の支配下に置くべきだと考える将校たちがいた。その中心にいたのが参謀の板垣清四郎と石原莞爾だった。石原莞爾はいずれ日本とアメリカが世界の覇権をかけて激突する最終戦争が訪れると信じ、その前に摩耗を確保し、総力戦に耐えうる資源基盤を築くべきだと主張していた。二人は南満州鉄道の線路を自らの手で爆破し、それを中国側の犯行に見せかける計画を立てた。実行を担当したのは独立守備隊の中尉川本末盛だった。1931年9月18日午後10時過ぎ、奉天郊外の柳条湖で線路の一部が爆破された。爆破の規模はごくわずかで、実際にはその直後、現場を列車が問題なく通過できるほどのものだった。それにもかかわらず関東軍は、これを中国軍の攻撃だと即座に発表し、あらかじめ用意していた計画通りに奉天への攻撃を開始した。二人にとって目の前の軍事行動は単なる暴走ではなく、来るべき大戦への布石だったのだ。事件はもとより軍事行動そのものが周到に仕組まれたシナリオだったのだ。続いて第2の謎、止められなかった政府について。事件の一報を受けた東京の若槻礼次郎内閣は、これ以上の軍事行動の拡大は認めないという方針を閣議決定した。しかしこの決定に従う気は現地の関東軍には全くなかった。関東軍は政府の方針を無視し、独断で戦線をさらに拡大、南満州の主要都市を次々と占領していった。軍の最高指揮権である統帥権は政府ではなく天皇に直属するという論理を盾に、軍部は独走を正当化したのだ。これは前回見た統帥権干犯問題と根を同じくする構造だった。
政党内閣は軍を統制する実質的な力をすでに失っていた。既成事実を突きつけられた政府に残された道は後を入れの追認しかなかった。深く大方針を貫けなかった若槻内閣は1931年12月総辞職に追い込まれる。後任の総理大臣に就いたのは犬飼剛だった。だが犬飼もまたすでに勢いのついた軍の独走を止めることはできなかった。関東軍は占領した満州の地に清朝最後の皇帝愛新覚羅溥儀を担ぎ出した。1932年3月、満州国の建国が宣言される。満州国の元首となった溥儀は当初執政という肩書を与えられ、後に皇帝として即位することになる。表向きは独立国家だったが、実権を握っていたのはあくまで関東軍だった。政府がブレーキを踏もうとした瞬間には、もう現地の軍事行動は誰に求められないところまで進んでいたのだ。そして第三の謎、世界を敵に回した孤立について、満州国の実態を疑った国際連盟は実情を調査するため、イギリスのリットン伯爵を団長とする調査団を現地へ派遣した。当初、国際社会の一部には日本の立場に理解を示す声もあった。しかし調査が進むにつれ、事件の不自然さが次第に明らかになっていった。1932年10月にまとめられたリットン報告書は、日本の軍事行動を自衛権の行使とは認めず、満州国も現地住民の自発的な独立とは言えないと結論付けた。この報告書は同時に、日本が満州に持つ既得権益にも一定の配慮があり、全面的に日本を断罪する内容ではなかった。翌1933年2月、国際連盟の総会は、この報告書に基づく勧告案を採決にかけた。結果は賛成42、反対はただ1国、日本のみだった。日本代表の松岡洋右は、演説の後、議場を後にして退場した。この松岡洋右は、後に外務大臣として日独伊三国同盟の締結を主導し、日本をさらに深い孤立と対米開戦への道へと導いていく人物である。そして同年3月、日本は正式に国際連盟からの脱退を通告する。かつて世界の大国の一員として認められた日本は、自ら国際社会との協調の道を断ち切ったのだ。この孤立への道は、この後の日本をより深い戦争へと引きずり込んでいくことになる。改めて整理してみよう。日本はなぜ大陸へと踏み込んでいったのか。第一の謎、柳条湖事件の真相は、関東軍の一部将校による周到に計画された自作自演の謀略だった。第二の謎、止められなかった政府は、統帥権という論理の壁の前で、政党内閣がすでに軍を制御する力を失っていたという現実だった。第三の謎、世界を敵に回した孤立は、リットン報告書の否定的な結論を受け入れられず、国際連盟脱退という道を自ら選んだ結果だった。皮肉にも、大陸で得た権益を守ろうとした行動が、結果として国際社会全体を敵に回すことになったのだ。満州事変は、日本が大陸に広大な権益を手にした出来事であると同時に、軍部の暴走を誰も止められないという危険な前例を作った事件でもあった。そしてこの前例は、この後の日本を後戻りのできない道へと推し進めていくことになる。今日のまとめをしておこう。関東軍が仕組んだ一つの謀略、それを通認するしかなかった政府、そして国際社会からの孤立化。この3つが重なり合い、日本は後戻りのできない道を歩み始めた。満州事変という選択をあなたはどう見るだろうか。必然だったのか、それとも避けられた過ちだったのか。ぜひコメントで教えてほしい。前回の動画もまだご覧になっていない方は、ぜひチェックしてみてほしい。次回は太平洋戦争に迫る。
大陸での孤立を深めた日本が、なぜアメリカという超大国に宣戦布告することになったのか、その真相を解説していく。ここまで見てくれてありがとうございます。次はどんな謎が待っているか、お楽しみに。